皆さんこんにちは、リットです。今回ですね、超速報動画ということで、もう皆さんがもう待ちわびたね、もう気になって仕方がなかっただろう、情報をお届けさせていただきたいなと思います。その作品が、こちらというので、ボッチザロックの円盤売り上げ、ついに出ましたな。皆さん、何枚だと思いますか？昨日はですね、まあ、あの CD、まあ、アルバムの売り上げやばすぎるっていう話に加えて、僕自身の円盤売り上げ予想もさせていただきました。その時は約2万枚売れんじゃないかという話をした中で、そこを届いたのか、それとも超えたのか、大きく下回ったのか、また今後の伸びとかについてもね、僕の予想も含めて話していきたいなと思います。はい。というところでね。で、僕自身毎回アニメ円盤売り上げ最新情報ってまとめてやってるんですけど、なんか、たまたまなんですけど、今回ね、今期作品ってボタロしかなかったんですよね。なんでこれ単体で、まあ、ちょうどいい感じなのかわからないんですけど、まあ、紹介というかね、させていただきますが、まあ、早速いきますか。ボタロの初動、なんと、16,793 枚、今期堂々の現時点、1位です。アイドルシ7が1位かなと思ったら超えてきました。そして、いやーもうね、さらに、すごいのが、ゆるキャン、そして、ごちうさ、超えてきました。キラナの三大アニメと、軽音、ゆるキャン、ごちうさと言ってきました。まあ、軽音大先輩はね、もう4万枚とか、売れてます。もうこれには全く勝てないと、昨日絶対もう勝てないだろうと言ってました。はい。で、まあ前期作品リコリスリコイル初動 2.3 万枚いって、結局 2.2 万枚かな、まあ、結局3万枚を超えてきたっていうのがあって、まあ、これにも勝てないだろうって言ってた中で、まあ、ゆるキャンとかご中佐をね上回ってくるのかどうかっていうのは焦点にやっぱ当たってたわけです。同じキララアニメっていうところで上回ってきましたね。いや、もうぶち抜いてきたというのが表現として正しいのかなと思います。初動16,793ということは、まあ、ほぼ間違いなくて、間違いなく、累計2万枚超えると思います。まあ、早ければもう来週にでも超えるんじゃないかなっていう数値です。で、まあ、ボッチザロ結構言われてるのは、もう売れすぎちゃって、結構在庫切れ起こしてたんですよね。僕も確かに、トラナーナとか見た時に、もう在庫切れやってました。ゲーマーズさんも僕はね、ずっと言ってるんですよ。僕はもう買うって決めてるんですけど、そのゲーマーズさんの全巻購入特典の B2 タペストリーの絵柄によってゲーマーズさんがトラナーさんで、なんか全巻購入特典ついてくるんですよね。で、タペストリーなんですよ、それどっち。僕タペストリー欲しいなと思ってて。で、それ次第で決めようって言ったら、全く絵柄出してくんないいじめに合ってるんで、僕は。で、ゲーマーズ見たら、それも取り寄せになってました。うん。で、まあ、トラナーは今在庫復活とかなってたんですけど、っていうところで、まあちょっと、買いたくても買えなかったぐらい人気だったんですよね。うん。まあ多分予想以上にやっぱ売れたんだと思います。はい。っていうところで、だから、まあ本来だともはや初動2万いったんじゃないかっていうのが、まあ、結構話にあることで。で、割とね、昨日のコメント欄でも 1.5 万枚ぐらいじゃないかみたいな予想がズバリ的中みたいな。でも僕も2万って言ってたんですけれども、まあこれ、まあ累計では超えてくるだろうっていうところで、まあまあ正直、予想、まあ通りっちゃ通りなんだけど、やっぱいざこうやってこの数字が出てくるともうやばいよね。来たと思って。いやー。ゆるキャンご中佐が超えてくるっていうのはもう間違いなく、もうキララの今後もう本当に長い歴史が多分まだまだ続いていくと思うんですけど、本当も代表作と、言える。で、やっぱキララって音楽作品強いよねっていう感じになってきてるかもしれないよね、こうやって見ると。っていうとこで、軽音ボザロでワンツーというとこで、すごいね、これは。で、しかも、まあ、今期ってか前期、2022年秋アニメについては、ガンダムがあるんで、ね、ガンダムはやっぱかなり売れんじゃないかなと僕も思ってますんで、こことのまあ1位争い、ちょっとガンダムが何枚売れるか全然ちょっと僕想像つかないですけど、1位争いになってくるのかなと思ってますが、まあまあまあ1位なんじゃない？どうなんだろうね。っていうとこでね、いやー、すごいね。うん、まあ多分1万枚いくかどうかみたいなね。てか最初は、当初はね、ほんと5000枚とかなんかそういう話をずっとしてた中で、どんどんやっぱこう世間的に人気になってて、俺1万いくかもしれないって言ってて、もう最後にはね、もう昨日もそうですけど1万はまず超えてくるみたいな話を、してたんですけれども、いや、すごいね。これは、ほんと昨日のね、アルバムの売り上げももうとんでもない数値を出して、そこはもうほんと軽音を超えてくる数値もあったっていう。どこでしたけどもね。まあ、これね、2期やんないわけないっすよね。これでやんなかったらちょっとマジびっくりするよ、本当に。本当にびっくりするよ。うん。
ガンダムの円盤はいつなんだ、1月発売、いやそんな早くないか、あ3月24日 か、 だかガンダムの円盤売り上げって多分僕がね秋アニメの円盤ランキング出す前、出す後に出るんだよ多分。3月24日相当遅いですね、うん、多分一番遅いぐらいかな前期って、ね、結構もう2月末に出て、あでも3月末意外とあるな、モブ最後とかね、うん、3月末で3月下旬とか、うん、いうところな。一番遅いの4嘘か、4月末とかある。じゃあガンダムまで入れてまたね、また円盤売り上げランキングも出しますけれども、ガンダム売り上げも入れて、出させていただこうかなっていう感じです。まあ前期作品についてはですね、まだまだ注目作品はありまして、来週、再来週かな、1月11日に秋葉ミル戦争を転生したら剣でした、ビーストテイマー、ピーター・グディと賢者の時間、この辺が発売されるんで、これがまあ2週間ぐらいに、紹介させていただけるかなっていうところですし、まあ、あとはスパイファミリーはね、まあ、多分1万超えてこないですから、まあ、ワンクルメはそもそも超えてきないんで、基本って、どのアニメも基本的には2期の方が、3期の方がどんどん下がってきます。うん。まあ今までね、多分一番円盤売り上げた、ウマ娘ってアニメは、もう2期ね、20万枚超えたよね。でも意味わかんない数字出てるんですけれども、まあ基本的に下がってくるってね、まあスパイファミリーだからちょっと厳しいなっていう感じはしますけどね。あと山のすすめ、影の実力者。で、1月27日に、チェンソーマンがね、もう大注目の、チェンソーマンが発売されるという、実際どんぐらい数字出るんだろうなっていうのは僕は思ってて、まあ、やっぱ5000枚いくかいかないかぐらいなんじゃないかなって、5000枚下回ってくるとちょっとね、ダメージを食らうとか、まあ、統一も変わらないんですけども、はい、チェンソーマン、まあね、やっぱ結構そう、呪術廻戦とか売れた理由として、まあ、女性人気があったとかね、まあ、鬼滅で言ったらもう本当に全世代的人気です。まあ、東京リベンジの女性人気あったっていうところですけど、まあ、チェンソーマンっていうのは女性人気っていうよりはね、うん、結構まあ全般的な人気だし、まあ、ちょっとえげつないからね、話的にも。で、結構エッチーシーンもあったりとか、グロいシーンもあったりっていうところでね、まあ、正直ちょっとまあ、変わりづらい分野なのかなっていうのは僕は思ってますし、まあ、僕はそういう理由で変わらないです。うん、やっぱ、うん、円盤、まあ、よく言ってますけどね、僕本当何回も見返すかどうかって、もう明らかに僕もう前期ボザロしか見てなかったんで、もう見返すっていう点で言ったらね、もちろん面白い作品じゃなかったんですけど、そんな中でもやっぱひときわこうボザロはね、見れば見るほどハマるっていうところあったし、まあこれ本当売れて納得ですよね。でやっぱ改めて感じるのが、これより売れたリコリコって何みたいなやっぱリコリコってやばいよね。まあ買いましたけどね、もちろんねもちろん売り上げ貢献させて、今回ね、ボザラは私、売り上げ貢献できてないっていうけど、大変申し訳ないところなんですがね、まあ、この動画を見て買おうと思った人もまたいらっしゃるんじゃないかなって、まあ、2万枚超えてくると思いますし、まあ、どこまで後伸びしていくのか、まあ、店頭の在庫が復活してきて、どこまで伸びていくのか、まあ、僕みたいにまだ決めかねている人もね、いると思います。待ってる人もね。っていうところで、まあ、2万枚超えてくる。まあ、3万枚すらいかないから、1万6000だから、ね、1万7000枚約ね、っていうところなんで、まあ、とはいえ、すごいね。いやさ、やっぱ、キセコイが 1.3 万って言った時に、もうドギモ抜かれたけど、なんかやっぱ、あれ見てからなんかもう、だんだん驚かなくなってきたもんね。やっぱ、いいやつはもう売れるっていう確信を持って言えるぐらいのなんか感じになってきて、これやっぱアニメ業界にとっていいんじゃない？やっぱ配信の時代とか言ってもね、やっぱ、円盤ってめちゃくちゃ大きいですよ。だってこの前なんかリコリコの計算者やばかったもんね。円盤売り上げが実際どんぐらいね、お金が、動いてるのかみたいな話をしてて、で円盤だって全巻揃えたらだってマジで4万とか5万しますからね。でそれもさ、だって1万枚とか売れてみようマジで何億とかそういうレベルじゃなかったか、うん、っていうところなんで、そういう面ではね、まあ本当にいくら配信の時代といえどもね、やっぱ円盤売り上げって確実にやっぱ大きいです。はい、なのでね、まあ、2期やらない理由はもうなくなって、まあ、リコリコと違いますから、リコリコはオリジナルアニメだからね、もうできるかどうか。まあ、キセコイも、まあ、もう当たり前のごとくも2期やり、決定しましたけれども、うん、まあ、ボタラも原作まだ2巻終わってないぐらいしか消費しないんでね、もうすぐできますよ。まあ、単純に制作期間が多分2年以上かかるんじゃないかっていう見立てですけどね、うん、まあ、続編ももう早くも楽しみつつ、やばいことしてくれましたね。うん、まあ、やっぱ、前期のオタク人気は間違いなくナンバーワンだったなっていうのを改めて、感じましたし、まあ本当やっぱ、まあ昨日も言いましたけど、歌がまあ強いんでね、まあ正直音楽からでも入れるかなっていう面でも、よりいろんな方面に人気出てくる作品になっていくといいなっていうのは
思いましたし、やっぱキララアニメっていうとね、やっぱ結構萌えアニメみたいな、なんかただただこう、うわ、可愛いってなりがちなとこなんですけれども、この作品についてはもちろん可愛いも出てくるんだけど、もうぶっ飛んでるとか、面白いとかね、まあ笑いの要素やっぱ強かったですよね、振り返ってみても。うん、で、その上でやっぱ、まあ、すごい真剣にやっぱバンドやってるんですよね。あれたち、彼女らたちって。まあなんかね、うん、すごい武道館とか、すごい大きな目標、もっちゃんもう学校やめてやるみたいな。っていう中で、そこもやっぱすごい触った作品だなと思いましたけど、まあこれやっぱ妥当なんじゃないですか。うん、でもやっぱこれだけでも大ヒットしたなっていうのはもう間違いなく、言えるなっていうところで、まあ、僕は本当驚いたのはやっぱ海外人気ですけどね、海外人気やっぱびっくりしたね、こんな高くなるとはっていう感じだったけど、円盤のね、特典も、てかそうだ、僕ね、買おうと思ったらもうポストカードも全部品切れになってたね、ポストカードセット、本当はね、応援店限定で1巻購入特典ついてくるんですけど、っていうところだし、まあね、特典誌もね、イベントチケット優先販売申し込み券とか、まあ、あとは全然普通ですからね、あ、オリジナルサウンドトラック、まあまあまあ、特典が別になんかすごいのがやばいのが来るとかいうわけでもないんで、まあ本当に実力完全に。で、やっぱまだまだやっぱこうやってね、円盤良ければ買いたいというか、本当にハマったら買うっていう人がたくさんいるんだなって思うとね、ここやっぱ僕みたいにこれ紹介してる人としても嬉しいですよね。だってもう、どんどん円盤、何それみたいな人しかいないのさ、紹介しても意味ないし、うん、っていうところでは。はい、まだ本当嬉しい、もうとんでもない結果出してくれたなっていうところでね、うん、はい、まあゆるキャン、まあ、ご中佐、でぼっちだろくっていうか、まあまあ新世代ですよね多分、うん、まあ、ゆるキャンとかご中佐ってだんだん完結方面に向かってるので、うん、っていうところでやっぱモーザルはまあこのキララ新世代としてまた新たな、まあ本当に頂点に君臨するような先にやっぱなっていくと思います、うん、本当にこの先も楽しみだし、まあこうやってめちゃくちゃものすごい数字が出て、本当にめでたいし、これだけやっぱオタク熱が高まってるっていうのも、やっぱ本当アニメ業界にとってもやっぱ嬉しいことだなって。アイドルシステム超えてくるとは思わなかったな、やっぱでもなんだかんだ。うん、僕アイドルシステム紹介した時にこれ、あ、前期アイドルシステム1位かってちょっと思っちゃって、なんかね、なんか味気ない感じで僕正直しちゃってたんだけど、うん。アイドルアニメってやっぱ強いですよね。アイドルシステムについても、ラブライブにしてもね、めちゃ強いんだよね、やっぱ。うん、メンバー売り上げっていうところでは。うん、っていう中で、まあ、ボザルは、まあ、あとは、まあ、ガンダムの結果待ちかなっていうところですけどね。はい。16,793枚、初動売れました。おめでとうございます。またね、累計2万枚とか超えてきたら、まあ、アニメ円盤売り上げ情報っていうのを僕は、まあ、2週間に1回ぐらい出してるんで、定期的に。次は、なんだっけ、点検とかかな。点検、秋葉メールとか数字出るか、出なかったらショックだな。まあまあ、また紹介ね、その時させていただくときに、また、まあ、一緒に紹介できたらなという感じですが、ひとまず本当にとんでもない。記録残してくれて本当におめでとうございます。いや僕もね買いますよ早く見せないんだよ、買いますよってやりたいんだけどやりたいんだけど、僕はもう特典を心情選んでたらポストカードなくなったという悲劇でした。はい、というところでね、もし、もう気になっている方はね、もう今すぐ購入した方がいいですよ。もう僕みたいに迷ってる人は待った方がいいんだけどそう、まあ、高いからね、しっかり迷った方がいいですよ。そんな勢いで買うものじゃないから、確実にっていうのは思うんですけどね。はい、まああとはやっぱ改めてね、その夏アニメのリコリコってやっぱおかしかったなというかっていうのも感じましたよね。やっぱおすごいなってちょっと思ったね。うん、まあボザロに関してやっぱツイッターとかね、フォロワーとかも50万もうすぐいきそうなのかな、うん、っていうところでやっぱめちゃくちゃ伸びてたりとか、まあ単純にね、リコリコとそのなんかヒットの度合いで企画簡単にできるもんじゃないんですけども、うん、改めてリコリコの凄さっていうのを感じると同時にね、こうやって円盤売れる時代にまたな、円盤売れる時代って売れるやつは売れるってなってきたのは本当に嬉しいことだなと思います。ボザロ本当におめでとうございます。何やまなくて何が悪い、青春で何が悪い、おーおーイエーイ、お待ちおめでとう。ではご視聴最後までありがとうございました。もしね、よろしければチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。ということで、締めてます。ここまでご視聴いただきありがとうございました。ボトルマジでおめでとうございます。